もう一個思い出したので、覚えてるうちにと思うんですけど、私たちの性格とか、自分が当たり前だって思ってるものって、もうほとんどが幼少期にできた思い込みで、実は現実を見て生きているようで、本当は思い込みの中で生きてるっていうのが私たちの意識なのね。なので、なんかこう、なんだろうな、変えたいなとか、私なんで同じ問題繰り返してるんだろうってなった時は、だいたい幼少期のこと見てあげたら、ごっそり出てくるから、やってみるといいかなって思います。ちなみに、一個だけ見つかったら終わるとかっていう話じゃなくって、あやとりの糸がさ、絡まった時とかさ、ほどけねえ、ほどけねえってなるじゃん。あんな感じで、ってやってる間に自分でめっちゃぐちゃぐちゃにしたり、硬い結び目作ってたりするから、人とやるのを私はおすすめしてます。